萩原朔太郎詩集定本青猫朗読その第4回広陵地方散歩者のうろうろと歩いている18世紀頃の物寂しい裏町の通りがあるではないか。青や赤や黄色の旗がビラビラして、昔の出店にブリキの帽子が飾ってある。どうしてこんな情感の深い市街があるのだろう。日時計の時刻は止まり、どこに買い物をする店や市場もありはしない。古い砲弾の掛けなどが掘り出されて、それが要塞区域の砂の中で真っ黒に錆びついていたではないか。どうすればいいのか知らない。こうして人間どもの生活する荒涼の地方ばかりを歩いていよう。年を取った婦人の姿はアヒルや鶏によく似ていて、網膜の映るところに深紅の切れがひらひらする。なんたる悲しげな黄昏だろう。象のようなものが群がっていて、郵便局の前をあちこちと方向している。ああ、どこに私の訪れの手紙を書こう。ブッダ、あるいは世界の謎。赤土の多い丘陵地方の寂しい洞窟の中に眠っている人よ。君は貝でもない、骨でもない、物でもない。そうして磯草の枯れた砂地に古く錆びついた時計のようでもないではないか。ああ、君は真理の影か幽霊か。幾とせも幾とせもそこに座っている。不思議の魚のように生きているミイラよ。この耐え難く寂しい荒野の果てで、海は高校と空になり、大津波の遠く押し寄せてくる響きが聞こえる。君の耳はそれを聞くか。苦音の人、ブッダよ。ある風景の内閣から、どこにまあこの情欲は口を開いたらいいのだろう。大海亀は山のように眠っているし、古生代の海に近く、厚さ千貫目ほどもある車庫の貝殻が眺望している。なんという鈍腕な日差しだろう。しぶきに煙れる岬岬の島影から不思議な病院船の形が現れ、それが沈没した怒りの友綱をずるずると引いているではないか。ねえお嬢さん、いつまで僕らはここに座り、ここの悲しい岩に並んでいるのでしょう。太陽は無限に遠く、光線の差してくるところにボーボーというホラ貝が鳴る。お嬢さん、こうして寂しくペンギン帳のように並んでいると、愛も肝臓もつららになってしまうようだ。優しいお嬢さん、もう僕には望みもなく、平和なライフの慰めもないのだよ。あらゆることが僕を気違いじみた憂鬱に駆り立てる。変に季節は転々して、もう春もすもももめちゃくちゃな妄想の網にこんがらかった。どうすればいいのだろうお嬢さん。僕らは恐ろしい孤独の海辺で大きな貝肉のように震えている。その上情欲の異様もありはしないし、こんなにも
切ない心がわからないの、お嬢さん。輪廻と樹木、輪廻の暦を数えてみれば、私の過去は魚でもない、猫でもない、花でもない。そうして草木の祭祀に捧げる器や瓦の類でもない、金でもなく虫でもなく隕石でもなく鹿でもない、ああただ広々としている無限の時の相性よ。私の果てないライフを覆って、どこにこの因果の車を回していこう。取り留めもない意志の悩みが後から後からとやってくるではないか。なんたる哀切の笛の音だろう。鬼のようなものがいて木の間で吹いている。まるで仕方のない夕暮れになってしまった。灯火を灯して窓から見れば、青草むらの中にベラベラと燃える提灯がある。風もなく静粛の巡りも静かに美しい夜ではないか。ひっそりと魂の秘密を見れば、私の転生は惨めな乞食で、星でもなく祭でもなく毛衣を着た聖人の類でもありはしない。宇宙はくるくると回っていて、衛星輪廻のわびしい時刻が浮かんでいる。そうして紅柄色に塗られた恐怖の谷では、獣のようなハンノキが腕を突き出し、あるいはその根にいろいろな祭壇が干からびてる。どういう人間どもの妄想だろう。暦の暴君、白母の寂しい部屋の中で、私のオウム時計は壊れてしまった。感情のネジは錆びて、ゼンマイもぐだらくに溶けてしまった。こんな古ぼけた暦を見て、どうして宿命の巡り合う歴数を数えよう。いつということもないボロボロになった憂鬱のカバンを下げて、明日は港の方へでも出かけて行こう。そうして海岸の煙った柳の陰で、首なし船のちらほらと行き交う帆でも眺めていよう。あるいは鳩場の柿にもたれて、乞食どものする砂利場の博打でも眺めていよう。どこへ行こうという国の船もなく、これという仕事や職業もありはしない。貧しい黒毛の猫のようによぼよぼとしてよろめきながら歩いている。そうしてゴミ焼き場のデイドに塗り込められたこの人のようなものは、忘れた暦の暴君だろうよ。夢に見る空き家の庭の秘密、その空き家の庭に生え込むものは、松の木の類、ビワの木、桃の木、牧の木、サザンカ、桜の類。またその群がる枝の葉陰に続々と繁茂するところの植物、およそシダ、わらび、ゼンマイ、モウセンゴケの類、地べた一面に重なり合って這い回る。それら青いものの命、それら青いものの盛んな生活、その空き家の庭はいつも植物の日陰になって薄暗い。ただかすかに流れるものは一筋の小川の水。夜も昼もさよさよと悲しく低く流れる水の音、また
じめじめとした垣根のあたり、ナメクジ、ヘビ、カエル、トカゲのヌタヌタとした気味の悪い姿を見る。そうしてこの幽邃な世界の上に、夜は青白い月の光が照らしている。月の光は前菜の植え込みからしっとりと流れ込む。哀れにしめやかなこの深夜の老けてゆく思いに心を傾け、私の心は垣根にもたれて横笛を吹きすさぶ。ああ、このいろいろのものの隠された秘密の生活、限りなく美しい影と不思議な姿の重なり合うところの世界、月光の中に浮かびいずるシダ、ワラビ、松の木の枝、ナメクジ、ヘビ、トカゲの不気味な生活。ああ、私の夢によく見るこの人住まぬ空き家の庭の秘密と、いつもその謎の時計やらぬ趣深き幽邃の懐かしさよ。萩原朔太郎詩集、定本青猫、朗読その第4回。